はい、どうも。パワープロのランイベントは生活リズムを破壊するミストです。はい、本日はですね、四つどもえスタジアム最終戦の結果発表を見ていきつつですね、パワープロアプリ全体におけるイベント、走った方がいいイベントの見極め方とか、そういうお話をね、していけたらいいかなと思っております。ジオジにね、ガチャだったり、このドキドキサクセスウィークとか来たんですけども、今回はね、そういうお話をね、できたらいいかなというふうに思っております。さあ、まずはね、四つどもえスタジアムの最終戦の結果発表の方を見ていきたいと思います。いやー、今回はね、ちょっとね、時間が取れなかったので、フルオートをね、初めて活用しました。なので、非常に石効率は悪かったんですけども、神高がゲゲ2位に入りましたね。うわ、めっちゃ接戦。やば。なごみとめっちゃ接戦でしたね。これはありがたいですね。30% のチケットと、Sメダル2万5000枚と、はい。鈴木がね、別バージョン確定したということでね、そこも楽しみにね、待っていきたいと思っております。で、ここですよ。最後、フルオートでぶっ放した結果、82位ということでね。いやー、これね、実はですね、シングルさんのね、生放送、先日見てくださった方ならわかると思うんですけど、結構ね、終了15分くらい前まで、私、101位だったんですよ。なので、そこでめちゃくちゃ焦って、もうひたすらフルオートでね、もうランキング、あんま見ずに連打して、なんとかこの順位に組み込めたという感じでございます。よって、PSL ガチャ券とね、SL ガチャ券、PL ラジオバカルスをゲットすることができました。はい。いやー、今回のイベントはね、一言で言えば神イベントでしたね。はい。シングルさんとはどれくらいの差があったんだろうかな。はいはいはい。あ、結構つっても、ポイント的な差はもう全然ないですからね。いやー、100位が36409で、私は36866ということで、全然差はなかったということで、わー、ギリギリでしたね。これ、101位と100位のね、この、僅差とか見るとね、すごいですね。なるほど、なるほど。なんとか100位以内に入れたんで、目標はね、達成できたんで、非常に良かったのかなと思っております。はい。神高チームの優勝はともくんということでね、おめでとうございますと、新鋭隊長おめでとうございますという感じでございますね。はい。で、そうだよね。鈴木の別も、鈴木もぶっ飛びすぎでしょ。ぶっ飛んで1位ということで、この別バージョンは全く予想できないですけど、ね、パープルアプリ出身のね、鈴木というキャラクターが別バージョンで出るということで、そこはね、非常に良かったのかなと。神高とか、原作でいそうですからね、別バージョンっていうのが、アンドロメダの神高とか、そういう風な考え予想はできるんですけど、全く予想ができないアプリ出身の鈴木が1位になったということでね、楽しみに待ちたいと思っております。守備メンタル練習なんで、そういうところもね、オリジナリティあるんでね、この鈴木というキャラが環境に入ってくるような時代が来たら面白いかなというふうに思っております。で、四つどもえスタジアムね、まとめますと、私は、初日がトップ100で、2日目がトップ50で、この3日目最終日がトップ100ということで、PSL ガチ券3枚、そして SL ガチ券が3枚、あ、4枚か、SL ガチ券4枚、PL ラジオバカルスが3枚もらえたということで、この報酬に見合った石の対価といたしまして、私はちょうど150個くらいかな。なので150個で PSL ガチ券が3枚、SL ガチ券4枚、PL ラジオバカルスが3枚もらえたって考えると、もうめちゃくちゃ満足というか、めちゃくちゃコスパが良かったのかなと。いうふうに思っております。一言で言うなら本当にね、この今回の四つどもえスタジアムは、もう時間さえ取れれば、誰でも上位に組み込める神イベントだったのかなと思っております。なぜ神イベントだった?ここからね、イベントの話になっていくんですけども、こういうね、走る系のランイベントにおいて、5枚消費がないというのは、一番の走る、タイミングというか見極めとして、皆さんに考えてもらいたくてですね、どうしても最終日に5枚消費というね、チケット消化があると、もうこれだけで石の消費量がめちゃくちゃ増えます。なので、そのせいでね、狙った順位、例えば
今私は100以内と入れましたけど、ここに入るだけでかなりの、あの、石の消費が見込まれますと。なので、まあ、上位を目指しづらいというね、あの、壁があるんですけども、今回は全ての試合が1枚消費だったということで、本当にみんな平等に進めることができたというところが、この上位進出の鍵だったのかなというふうに考えております。だからイベントが始まる前に5枚消費があるのかどうか、まずそこを見て、報酬を見て、自分の手持ちの予算だったりを考えてイベントを走るっていうのが、まあ、イベントをやる上でマストなことですね。うん。まあ、こういう、まあ、1枚消費のイベントというのは少ないので、まあ、しっかりとね、こういう時に頑張るっていうのは非常にいいかなと思っております。大体のイベント最終日に5枚消費があるんでね、まあ、報酬で言うと、まあ、ギリギリ PR 大丈夫博士像がもらえるようなところ、今回で言うと、5000円かな ?5000 円。まあ、最低でもピュアラジバカスをもらうみたいなね、あの考え方になっちゃうんですけども、今回みたいな1枚消費のイベントだと、もう PSL ガチャ券もね全然目指すことができるということで、うん、そういうところをね頭に入れてほしいなというふうに思っております。しかも今回、まあ、ボーナスっていうのも大事だったんですけど、まあ、流し方向に打つとかね、引っ張り方向に打つとか、そういうプレイングプレセンというのも非常に求められるイベントだったんで、ボナが低いのもそういうプレセンでカバーできるというところがね、非常に魅力的だったのかなと思っております。だからボーナスも大事だったんですけど、今回のイベントは特攻選手作りから、まあ、勝負は始まっていたというところで、まあ、今回結論から言うと、ホームランよりかはスリーベースの方が点が出るんですよ。はい、まとめるとね。うん。なので、そこをスリーベースを打ちやすい選手を作れたかどうかとか、まあそういうところがね、まあビサではあると思うんですけども、そういうところが、ポイントの入りやすさとかを、変えてきたのかなというふうに思っております。うん。まあ、そうだね。イベントを始める前にはね、いろいろと考えることがあるということを、皆さんには知ってもらいたいなと思っております。特攻選手ただ作るだけではないというねところも、結構おっしゃらなかった方多いんじゃないでしょうか。うん、特攻選手作りから戦いは始まってるというところでね、うん、中にはそのランイベント上位目指されている方では、特攻選手にテニスの入部届を使ったりね、その特攻選手の選手なんかを上げるために、そこまでするという方も、いらっしゃるんで、まあ、そういうところがね、このランイベントを制す一つの鍵になってくるというのもね、ぜひ知っておいてもらえたらいいかなというふうに思っております。うん、まあそうだね、今回みたいなこの四つどもえスタジアムの1枚消費のイベント、プレイングスプレセンが大事なイベント、まあプレセンはもう全てのランイベントにおいてね大事なんですけども、っていうこの1枚消費というねイベントに関しては、皆さんボーナスがまあちょっと周りと見て低いと思っても、時間があるのであれば走ることを非常にお勧めいたします。石の消費は普段と全然違うんで、うん、石の消費を最低限に抑えて、なるべくいい報酬をね狙っていくことができると思いますので、まあ、そこはね今後の参考にしてほしいかなといったところですね。うん、まあね、四つどもえスタジアムね。うん。まさかの今回、まあ、3日間っていうか、初戦、2日目、最終戦ということで、うん。こんだけね、続いて、すべて同じ条件。まあ二塁打、三塁打、引っ張り、流しと、項目は違いましたけど、まあ、報酬もね、全然変わらずに、この3日間、プレイすることができたんで、てかそういうイベントだったんで、非常にね、美味しかったですね。はい。で、このいただいた PSL ガチャ券ね、うん。ガチャ券もね、めちゃくちゃ溜まったので、このね、月末に使おうと思ってたんですけど、もうこれね、一気にぶっ放そうと思ったんですけど、まさか来たガチャがメジャーセカンドコラボだったということで、いや、ここでは使えんなと、うん、グランドスラムが来ると思ってたんですけど、いや、そう来るかというところでね、ちょっとガチャ券の
使うのはちょっと見送ろうかなといったところですね。もしかしたら明日とかワンチャン来るのかな。うん、まあそういうところは、うん、まあ気長に待ちたいと。これからねバレンタイン等も来るんで、まあそこで新キャラを狙ってくるのもありなのかなというふうには考えております。はい、っていうね、ところですかね。はい、イベントの走り方ちょっとでも参考にしてもらえたらよかったかなと思っております。うん、まあ動画でも言ったんですけど、今回のおつまみスタジアムはマジで紙イベントだったんで、はい、上位にめちゃくちゃ張りやすかったんでね。はい、まあ今後イベントの走る上でちょっとでも参考になってもらえたらいいかなと思っております。はい、という感じで今回の動画終わりたいと思います。まあこのドキドキサクセスウィークもね、まあちょっとやっていきたいなと思いますんで、まあそちらちょっと動画の方お待ちくださいという感じで、ぜひチャンネル登録と高評価のほどお願いいたします。では失礼します。あ、最後にこのメジャーガチャは無理して引かなくていいと思います。はい、では失礼します。 See you。